はい、ハンドメイドワークスナンバー496レザーです。本日はオーダーいただきました作品の完成報告動画となります。はい、じゃあ早速ね見ていきましょう。はい、今回はねオール湘南多士ブレーシングベンズを使ったミニマンウォレットですね。で、今回はね非常にシンプルな、感じとなっております。オーダー様のご要望でですね、札仕切りなし、バックポケットもなし、こういうねシンプルな感じですね。で、厚みがねそこまで出ないけど耐久性がある、外装 1.6 内装 1.1、このぐらいのね、バランスだと使いやすいかなっていう感じですね。無理くりね外装の厚みを上げる必要もねさほどないかなとは思います。このぐらいね外装 2.56 とかそういうぐらいの厚みで、内装のこのね、ここの部分が、2ミリぐらいでね、仕立てられると、結構使い込んだ時にちょうどいいバランスになるのかなと思います。はい。で、ここら辺ね、いつもあったらこう結構でかい刻印入るんですが、こういうね、小さい刻印でね、ちょこっと押してあってもかっこいいですよね。これもご指定いただいたので、こんな感じの刻印入れております。はい、糸の方はね、刺入糸を使っております。はい。保全人間の方も、こんな感じですね。はい。で、いつも通り、コバの方はふのりとみつろうで磨き込んでおります。現状ね、ツルツルピカピカとなっておりますので、荒れてきたらね、またスリッカーとか、ストッキングとかでね磨き直しをかけてみてください。はい。このね今ナチュラル、追加のオイルとかも入れてないんですが、お手元に届いたら3日ぐらいね日光浴させてもよろしいのかなと思います。エイジングをねちょっと進ませることによって汚れとか付着防止にもなりますし、お好みですが、一度お試しいただいてもよろしいかなと思います。はい、それでは動画の方でご確認お願いいたします。はい、最後までご視聴ありがとうございました。